どけ。うわっ北斗神拳。北斗百裂拳。その昔中国より伝わる恐るべき暗殺剣があると聞く。その名を北斗神拳。一剣に全エネルギーを集中し、肉体の経絡飛行に衝撃を与え、表面の破壊よりむしろ内部の破壊を極意とした一撃必殺の拳法。それが今ここに。貴様の拳などかほどにも効かんわい。お前はもう死んでいる。何？もうは匠でギゼブ。